それもう取ったよ。そっちに直接なんだ。そっちに直接なんだ。何？こっちに直接なんだ。なんかみんなそこら辺でヒーヒーってフーって置くじゃん。いや、めんどくさい。もっと前でいいんでいいの？入れるよ。全然色が違うもんね。お母さんが見てる色と、この映像の色が白っぽいね。